しょうか。元気ですか。大丈夫。メッションしています。ありがとうございます。さあさあさあ、こちらのフォトブースに足を運んでくださいまして本当にありがとうございます。今からの時間はですね、皆さんもお待ちかねのモデルスマイルオンステージを開催してまいりたいと思います。というわけで今回もこのステージ司会進行を務めますモデルスマイルの水村理央です。よろしくお願いします。ありがとうございます。それでは早速ですが、私と一緒に今シーズンね、サポートチームを応援する仲間をお呼びしたいと思います。皆さん大きな拍手でお迎えください。モデュロスマイル、モデュロプリティ、そしてケントレディの皆さんです。お願いします。マイク持ってください。いいですか。はい、というわけでですね、昨日に引き続き皆さんにもご登壇いただきましたが、はい、じゃあ一人ずつねちょっとお話で自己紹介、じゃあマイクからお願いします。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。モデュロスマイルの安藤真希です。マキよ。さあ、お昼ということで好きな食べ物はラーメンです。よろしくお願いします。なんかねここ来るときいい匂いすぎて、わかるよ。今食べたいものを探しながら来た。っていうかさ、もともとね富士スピードウェイのクエンチ出身のねマキシなんですけど、はい、本当に富士ってすごいねフードコートすっごい充実してるよね。そう、しかも今回、なんかあっちの方のもともとある建物の方は全部新商品が入ってるらしくて、本当に。そう、あとはなんか静岡県の名産のコーナーがあったりとか、あるあるある。そうそう、あそこのコーナーとかうまいもの市。私が1個ね残念なのが、すごいねカレーパンが好きだったの。ここなくない。確かにないかも。え、みんな見つけた。見つけたらぜひ教えて。ないの、ないの。なんとか言ってください先輩、お願いします。ちょっと富士の人に言っておけば。よろしくお願いします。というわけで今週でモデルスマイルとして私たちに活動してくるマッキーです。よろしくお願いします。はい、続きましてお願いします。皆さんこんにちは。こんにちは。モデュロプリティの生田チムです。チムちゃん、昨日自分の名前を忘れかけなんかチムチムことって言った方がいいのかなって。あ、ちょっと言ってもいいですよ。どうしようと思ったね。モデュロ今日はユニット名を忘れました。チムちゃんね。チムちゃんはね本当に去年もずっとね活躍してレースクイーンさんなんですけど、今年本田系のレースクイーンとして活動するのがね初めてです。でもなんか噂によると、話を聞いてるからなんか本田をちょっとね一回やってみたかったって話だったんだけど、はい、そうそう、なんか今シーズンねスーパーモビラにもね本田のサポートとして行かれてると思うんですが、どうですか2戦目。なんか慣れてきた、ちょっとなんかメーカーごとに色って違うじゃないですか雰囲気って。ああ、そうですね。やっぱりホンダということで、すごいやっぱりきちんとして、きちんとしてる。聞いてないことにしよう。はいはいはい。ワンモータイム。はいはい。ホンダはすごくかっこよくて、すごく仲良くて、すごくチームワークもいいです。そうだね、いい子だ。でもなんかね、この2戦目にしても結構やっぱチームの雰囲気もとってもすごいいいチームなので、なんかすごく馴染めてもうファミリー一体感にしてる感じができて、すごく楽しんでいただけてるとすごくいいんですが、まあ春馬、じゃあお願いします。皆さんこんにちは。こんにちは。ちびはること春馬です。ちびはる。好きな食べ物はお肉です。なんでみんな失笑するの。私だってお肉好きよ。お肉大好きです。焼肉派ステーキ派どっち。ステーキです。一緒一緒。 いいんだ、そういう話はいいんだけど。春馬ちゃん、ちびはるは今年のレスクイーン新人で初めて。はい、そうなんです。富士ではよく見た顔だと思うんですけど、レースクイーン初めてなんですよ。お、そうだ。ということでレースクイーン大賞新人賞今年多分ノミネートされてると思うので、応援よろしくお願いします。お、はい、
の今日も昨日も今日もすごいちっちゃいねちっちゃいねとかどこにいるか分からなかったのですごい声かけられるんですけど、もう見つけ出してくれてありがとうございます。ちびこレスクイーン頑張りたいと思いますので応援よろしくお願いします。お願いします。かわいいじゃん、本当にね、私はすごく羨ましいの、この子。なんかもう本当にいつもみんなにかわいいね、ちびはがね、ちっこいねって言われてもみんなすごい可愛がってくれてる証拠だから、ね、愛情持っての一理だよ ね、 そうですね、愛情持っての一理は OK、 すごいいじられてる感じするんですけど、うん、愛情ありますよね。もちろん。はい、ありがとうございます。頑張ります。応援してください。今日は新人賞ステージあちらで、はい、4時40分から4時40分からです。はい、ぜひ皆さんも応援しに駆けつけてあげてください。ちびはぐです。ありがとうございます。お願いします。そして今年、はい、ストレス発生になったケイウッドレディお願いします。はい、福岡生まれの博多っ子ケイウッドレディの石橋亜子です。あーこアコッコがなんとこの第2戦の富士から、はい、そうなんですよ。なんか皆さんたくさん呼んでくれていい、ね、定着してきました。お2戦目の決勝日にしてすでに、はい、でアコちゃんが九州からそうなんですよ通ってきてくれてるんだよね。はい、そうなんです。新幹線にやってきました。おじゃあオートポリスなんか行くと、はい、結構じゃあお父さんお母さんとか地元の人とかさ、お父さんとお母さんが来たいってオートポリス言ってるので、うん、いいね、はい、なんかこう自分晴れ姿じゃないけど、そうですね、なんか活躍してる姿を、ね、見せてくれると嬉しいけど、はい、私ちょっと経歴が結構増えていくんですけど、うちの父さん来たことありません、ね、なんかね、うん、あるよねそれね。いや、はい、というわけで、あここちゃんです。今年ケイウッドレディとして、初めてレスクイーンかな、はい、今年も。あ、新人賞は出ないんだっけ。一応出ないと思います。思います、はい、検討中でございます。ただ、ケイウッドレディとして今年サーキットデビューなので、皆さん一緒に応援をしてください。あこちゃんです。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。夢があって、うん、飽きるまで何日も1日3食ずっとカロリーメイトを食べ続けることが夢です。ちょっと待って、初めて聞いたんだけど、カロリーメイト何味が好きとかあるんですか。自分もうダントツチョコレートです。あカロリーメイトさ、フルーツってあったじゃない。フルーツありますね。私フルーツが一番好きだったんだけど、それよりチョコレート。チョコレートですね。チョコレートとあのチーズをローテーションしたいです。なそうです、初めて聞いたそんな夢を。まあ、今年は、ケンウッドレディとしてね、2人で活動してくれるんですけど、今日もなんかブースでいろいろあったみたいじゃないですか。はい、そうなんですよ、道上選手と大津選手、あとそれからケンウッドのサポートドライバー の、 サイン会があったり、はい、今も、サイン会も終わっちゃったんですけど、ナビとかドライブレコーダーとかそういったものを展示してますので、ぜひ皆さんに見に来てほしいです。あーすごいしっかりする。なんか前まみちゃんは結構ブログとかもね、すごいいろいろクイズ出したりとか、すごく工夫を凝らしてる SNS をねされてるので、ぜひ皆さんまだフォローしてないよ見てないよっていう方は、ぜひ、ね、前まみちゃん、前田まみかちゃんで探してみてください。ありがとうございます。というわけでですね、この後はね、モデューロプリティスマイルの3人がこのお隣の物販コーナーで物販即売、サイン即売会をするので、はい、ぜひ皆さんこの、物販で購入された方にサインをしてくださるそうなので、はい、ぜひこの後はこちらの、ね、物販コーナーで足を運んでみてください、はい、新商品も出てますので、ぜひチェックしてください。でその後にですね、あちらにあります面接 GT3 ですね、こちらの方で3人が揃って撮影タイムとなりますので、ぜひその後も撮影楽しんでいただければと思いますが、はい、皆さん本番の決勝はね、もうちょっと午後もうちょっとしたら始まりますので、はい、500キロでちょっと長いけど、最後まで、はい、34号車ちょっと応援をしたいと思います。はい、プリット行かれる方で、ちむちゃんは今回64号車で64号車です。モデューロがサポートチーム、スーパー GT500 クラスの64号車アクション中島で、新部さんにもサポートさせていただいているので、今回ちむちゃんグリッド64号車に立ちますので、グリッド行かれる方はぜひ皆さん5人に会いに来てあげてください。お願いします。というわけで最後まで応援頑張りましょう。はい、頑張ります。
りましょう。はい、というわけで以上をもちましてボディロスマイルオンステージを終了とさせていただきます。この後は物販撮影の方皆さんお楽しみください。ありがとうございました。ありがとうございました。あ、ダメだよ。あれ、じゃんけん大会だよ。あ、やっぱり今なんか変に空気読んで聞かなかった。ごめんなさい。すごいね、両サイドからのスタッフさんの圧がすごかった。すいません、ダメだわ。よかったよかった。はい、というわけで、引き続きましてプレゼント大会、じゃんけん大会をしたいと思います。はい、商品はどうぞ。